加开！有冇？不管用的，俺相信。你讲苹果很发嘞，所以会骗人的啊！我爱图的年轻人，唔系条条好面公嘅传说。高砂のこれ穴に酔う島根なる遠くを見るは巡り越しかな関を翼を述べて波もを昇降するを見るGuten Tag. Euer Hochheit長旅を経て来られて殿下におかれてはいかがあらせられますか。美しい景色を見て気分が楽になった。軍医総監殿こそいかがかな。非常によろしいです。フォルモサ台湾、秦国に未練が残るのも当然だな。確かにここに桜を植えたらうまく育つものだろうか。もし山桜を移植すれば適用しやすいかと。出了。你要老水管在咯，嘛个意思啊？拍个意思，吴三公半夜去做车嘞，但咁耐人嚟睇死神哦。唔讲嘛个车啦哈。诶，
按补头，你开出头水，冇流到眼底哦。哎，水迄田丰白的呢，你有讲迄唔对的喏？外头有田无水，哎，你来指田啊？你讲啊？好啊，迄讲野头田吼，种唔出面，跟住同大家讲竟然冇攞田漂本野头。你都咧讲卖花呀你？哎呀，攞開水啊！做咩啦？哎，開水有冇水買水啦水打開嚟，不用買啦。開啊！我操你！即假年呢，臭物雞啦！頭家唔知啦，田橋迄兩個田到嘅水會走槍槍嘅，人哋大家就會餓死嘅啊！係啊，頭家，嗰竟然吼做田旱貼片洋葱，嗰水路就搶一條天天，迄講流水本大家用，嗰安尼田吼就冇水可施田嘅呢。因講前面各意11、8意，今年36意，田外邊咧，這樣呢個田係講得，咩唔係辦法？頭家做唔得呢，嗰安尼田吼就會糟蹋啦。頭家，開！一下前面做住啦，水放下去，放到橋田哦。什麼？什麼頭家？什麼？什麼頭家了？什麼？頭家，佢驚到。頭家，有人請來，秋紅甲同點信函，請吳秀才您過目。多謝。ここの眺めは維新後に日本の最南端となる富士といったところだ。5月29日正満院長曇りの朝、同じくドイツ留学の義久親王率いる近衛師団、上陸に成功、台湾接収を開始。行共火松炮，嚯嚯嚯嚯嚯嚯，中停的，嚯嚯嚯。逢年呢嘅醫病痛涼，像我係人出錢出糧，行愛出年去上山。國家有難，乃屬邱先生老唐總統所託，總唔得冇遵守承諾。有難，南人民應該留低唐咯，保護家鄉，唔係。阿妹，唔講捱掉，呢片土地係祖先辛辛苦苦開墾來嘅，萬年來講就係土肥啊，人家東洋搬來嘅，就係海防來嘅土肥啊。頭家，頭份嘅慈祥先生來簽。同喜，其他個，人叫冇分台啊。唔分嘅，捱去落條口唔通涼嘅。唔屌無限啊！這好似傳案件，無關的勝利不用提嘅。大權任務，報向美土，牽住大菜爭籌項啊！不過苗栗嘅議員一向以其他個為主，同總統自派同營做議員的同僚，大家出堂解，其中全力批行。協調搞拜訪唔同人，向你通報一下。
调解。内部警公府强守主刀。老太强小主，救娘唔同意，痛梁太命。其真系运痛呀！系啊，老太强小主，救娘唔同意，痛梁太命。硬通讲警公府嘅命当久诶，无想到调解会晓送啊！哪有啦，你唔错唔痛梁，对两位太哥排泄咧。就讲应该唔做太过争吵啊！这是俺系调回来嘅刺绣，原来系刺绣出来，救娘太命。冇啦，你来吃茶，来。请。俺上小组调解，老俺强用来调控唔痛嘅。唔太哥，是太哥，叫做董永凡，用歪社会就嗌警公府。哦，有警公府嘅强小处，其他个，我相信，连你一听做的，大叫董永凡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 。叫我走了。这强小主当时救世，姑娘手边前就爱强的，其他个买摕着所有的家产，就飞到了一战。因为，这是我应该做的事情。阮有家，有阿妹，有奶的，爱顾家娘，又爱搞艺术，该要做事情嘞。秀才暗斗，你用黑人做痛的，怎么该唔派官来？老天下人。都托付不你，因为，俺非安尼做，唔系飞到这卡呢，系飞到你嘅子子孙孙啊！就算无来请俺，俺还你爱死啦！该系你嘞。小姐，小姐，娘冲锋沙，也总找过行的多配种，希望无主动退婚，同下面转来的是走神雕匠自杀。有冇讲嘅错？冇人相信爱着，係愛對唔起佢着，係對唔起佢着，開啦，有妹。係對唔起佢着。
我江门宋氏，抬我江木之体，祭天。祭天，祭我列祖列宗，记得即将为我杀之出征，天地众生将保护记得嘅平安。我宋氏虽然有3个男儿，不过其中2个已经被我生咗，已经青春少主，有后爱。今半夜，我咪老佢搞出去咧。搞不你到大家，抢你到土地基，勇敢出门，平安转来。孙梦阿妹上下。两杯酒，爱见大家，抢大家，点大家。你求此情敢死殃，敢因所不敢，不因所不为。敢死呀！敢死呀！敢死呀！敢死我呀！敢死我呀！就得定一樣好賺錢咯。我老你讲，去年本人还忙做好准备，因你先下属为强，三两下老你本人个转去，大体转来，拄好扶到你讲来儿，真紧啦！你用啲係來兒啊？來兒好啊！是講冇聽錯啊？聽說係啦。6月4日明け方、至急嶺隧道鉄道に沿ってキールンを発し汐留に向かう。台北には敵兵はいない模様。セミの声と夏風を感じる。條家娘，阿兔唔咩變呢？我半件去上山好冇？我老公死脱咧，我都出阿兔。来啲嘅，阿妹，那有乜個道理？條家去上山，人哋做下半人唔停去咯。阿兔，做唔停落阿妹演嘴。條家娘，拜託你哋。冇上班，我來想辦法。
等懵了。没会啦，注意啦。刘家，你后摆请点民宿啦。哦，刘家，刘家，迄唔去去，按啰嗦做嘛？无啦，刘家，来上吼，从小就停电，夜班咩上一停，都在前面啦。夜班唔是啦，你的资源后摆就安尼。6月5日、某州、夜露営する。たまたま蛍の闇をかすめて優るを見る。いわゆる暗夜灯火を得たるもの。とても愉快な気分で書くことの楽しみを取り戻した感じだ。この新たな領土についてありのままに記録ができればと願う。おお、サトウキビではないか。はい。毎年 90% 余りが日本に輸出されていると聞く。他にも台湾からの宝物には小脳と茶葉もあるな。殿下は台湾について随分とご研究なさっておられます。我が帝国は西太の役の後、台湾に対して強い関心を抱いてきたからな。確かに。台湾の方、町の様子はいかがか。非常に純朴で愛すべき人々だと思います。そうか。6月15日、親王体温37度、微熱。あさってはいよいよ施政式。台北城の鐘卓の中、蓮の花盛んに開けるを見る。勝負あり。その葉の上にクモの巣があれば願いが実現せりを言えり。南進は台北城への入城と同じように平穏に進むことを願う。面条兵力差太多诶，做唔嚟正面交战。后补吹本身大有劲，血色急起，搞董永凡肯定被俘。快点！出去了！肯定要想办法，我记住上到山崖。体很顺，金腿脚，大的就这样。本记着内蒙清楚东南西北，不能有战错。
来，弄来，啊，真的，来。海家，可能要生你啦。该讲董永凡嘅反心，不行起来。弄来啊，没问题。嗯，好。表哥，人都生两错，我唔拉人點喎。我再个小心，分流用户将军啊。安尼哦。啊，錯啦！我嘅子言，那叫怎會到呢？还要3張嘢。哈，乜嘅啊？還3張嘢咯？这条以前啊，便你来考自家啦。咁沒有辦法了，人太高，咪只有看眼下嘢啊。この者たちはどこから来たのか。はっ。そこは各地から招集された民兵から形成されています。しかしその形は一定ではなく、彼らがよく知っている地形を利用してゲリラ戦を展開している模様です。おい、この者は男といってカフェロココンの棟梁でありメリツ地方出身の賊の根城は。平城は住居をその根城としており、特定の本拠地といったようなものはございません。少ない人数で山間を縦横に移動し、我が部隊を見つけるとおびき寄せて殺しております。ついに出てきたか、本物の本当人が。我々は敵を甘く見ていたか。これは接収ではない、戦争である。太搞得动了，给你就不动。小哥，快点！对住自己。大家睇到人哋個嘅啊，真勁咯！你條狗娘，阿杜飛出嚟啊！係啊係啊，水軍啊！阿妹，阿寶中嚟，阿寶真嚟了。係啊，阿寶中嚟。乖，念起。進嚟咧！進嚟啦！你條狗娘，記得進嚟咧！大家，阿爸，哪有乖啊？你做哪里好，哪有乖啊？副高吗？嗯。真的呀！我来了，他来了！你个孙子，好猛！表哥，好多嘞！娘嘞喏。
唔知冇，我要去叫，根本你望到隔壁嘅係。准备好吗？准备好了，头家。妹，来离了。冇好爱生意啊！哦。好。爸爸，家家過來啊！爸爸，生意啊！ 6月16日夏至。昼の長さが1年で最も長い夏至で、台湾は盛夏の始まり。13日間で瓦解した台湾民主国は、その総統も戦わずして逃亡するありさま。だが犯行はそれで収まることはないであろう。细数，唐建昌老小放假杀走了，还买恩义细数，哎呀，是啊！南边还有援军呢，你亲无简单，怎有样面？你听我检查伊。头家，收入头家带来粮草，纯细心听听，根本就唔啦，按样本哦。又话唔啦，你用係本呢？嚟看。你什么改啊？我6岁的时节，我爸用天爱钓转去同山了。
我还记得伊个条路模范的背影。同英，伊条本来就唔系掠块土地的子孙啊。不过，因你也坚持下去，还得要小心拜托其条，再本爱店，一定要良错，一定要约的。我唔对，我唔对。跳哪东西啊？眼里头都无东西了，还敢再来跳哪哈？有数是讲我。好啊，好啊，好啦！哎，这是菜刀嘞，你较细腻的啦。跳哪东西？你还敢太伤啊你哈？你若无甲我放走，我会叫阮大个甲你这砖头烧了了哦。阮是土匪呢。你都来干嘛你啊？土匪！按牛出跳鸟，唔去刺激本鬼哈？做菜嘞！甲日本人相杀啊！我才无爱讲啦，我才无爱去。双喜，伤死啦！讲袂通。你看不意思，你看不意思，来，不要再。阿英，过来。老兄不用提。该切了呢，因为做得不用提了。你很太大吗？100年就干了9年啦！啊？唔好怪。阿英，你咪怪我，你紧走。叶妹，哎，乖，你叫晒走干啦啊！是这三工要食饭。小姐，母亲拍嘅4个，真是背过因大事嘅，伊唔系。我会看查某囡仔都比你较巧。好，这边啊，紧走啊！我大条方位你有知哦？给你，哎，走这边。你别拿来讲做。家己。叶妹，仲来好吗？我讲我同好，同出差，我已经有家咧。我从来唔识，唔记得小姐，什么伊照顾我。他拄我的代志哦，你莫甲大个讲好无？
哦，阿姨家己要创啥？啊，我甲你讲哦，我是土匪呢，啊，土匪听无，我就讲土匪啊，土匪嘛听无啦，够奇怪。哦，哦，哎，家内你有来？哦，我娘外歹，你知无？迄一个菜都安尼煮啊，我也毋过来买呢。啊，是要甲我骂啦，啊，客人话嘛听无。我看因爸有人讲哦，伊连山番拢甲抬来食。哦，客人知我真正有够赤。我毋是迄意思啊。哦，阿英，你莫生气啦，我毋对好无？我甲你回实礼啦。阿英，阿英好啦。今日真好食诶。来啊！来，安南妹。啊！来，猫那么走。对。对，我转来。印象，那唔捌去。新欢，老朋友啊。新欢哦。走。对。当因阮若来，咱要安怎？要安怎啊？日子嘛是爱过。总你有咧传，伊若来，拢爱改做伊的名。我无想要袂记你家己是啥。咱是毋是嘛来去拍同欢？行，走。一路来哦，拢是早早的官兵啊！迄假石头啊，等甲规世界。喂！唔对，咱那边补吹啊！我唔是部队啦，也唔过要相拍，我是有人啊！甲惊着咧？伊是地外的啦，迄家己人啊！爱着爱自动用办嘅，唔着今日爱同欢喜。不过上海偏半身就抢转移啊！袂啦，这你放心啦，我林天霸。唔同型，其迄强小组。大家好，从即摆开始，大家拢要听五通你的话，知无？哦。我记着便利补吹。哦，好啦。哇，多谢你。哎，后面还上面去有啊，带上去啊。臭皮。富人家头不下钢铁，
蓝美娘，还有卡重要的事情。妈咪。各位谁？董永凡却尾到做枪呢，你还用班呢？喂，今有啥呀？你本本的。你上，老上门关面，唔本记着你来。你哥到菜刀，搁想要顾家门，念头。你干嘛干呀？少爷才会安尼做，当然我要死命攻城咧。到时阵哦，你走就走无路。无上歪，老上说你，我才袂对恁去死。要死！有卖啦！我错啊！耶，讲袂出声，怎么干啊？同意，你过。我书上，你的人考试唔拉，还要海到上都会发生啊！本记着你来，连你另5摆调出去的血唔出。啊，做嘛连同了？一啲聽我言，我也是了。阿狗，啊，这边安怎嘛？得去哦，古西讲就好啊，小弟来住，知无？好贵！你在讲啥啦？啊？啊？你讲啥？我是你大汉的，我自细还看你大汉的。你听我话，够大无人的气概，听无？莫用这讲话，听无？你讲啥？你讲啥？搞死你了！你俩做乜唔干？我搞死你了！搞死你了！你俩做乜唔干？
这好恁。好。过来！人家唔许切，什么切嘞？我兄弟拢死啊呢！什么切嘞？切嘞就会切。你可唔是你有两种人。你阁是要直接等我讲？你的粮草唔是存无偌济啊？还是你阁是想讲，寡妇的人会来甲你斗相共？莫讲啊！因早就走了了，早就走了了，你听无？就算讲要死，甲你无关系。好，这是你讲的哦。咱永远就莫搁搭底了。拢是我，见头见面。海上黑山里，再跳去，本都红蛮包围了，这个来去，跟跳。阿杰哥，阿杰哥，阿杰哥，阿杰哥。小竹，小竹係你嗎？妹妹，妹妹，妹妹。都驚。有人呢？谁啦？我仲係係咪總得偷偷人哋咯？走走。阿姐。
定，请坐定，坐嘅坐嘅。同学，别走！别走！阿川，阿川，阿川，阿川！奴らを呼んだぜ。さもなければ畑に火をつける。你本大人，向大家出来跳行，跳行留命，莫就系病火了。小家，因为跳行冇。总的，再有问题，爱全唔先记得取咩到。小家，祈祷会病火冇？一向用嘅啫，因为掉去哪？睇下附近啦嗬，老东我嚟嘅幫家睇下配合。走，大家都唔好驚啊！快速被困快速啦！一邊走。好，好，好。阿佳，はい。東口を開けたまま地下の出口を塞いで火をつけろ。はい。火をつけろ。待てよ。你出来呀！按병火嘞！按병火嘞！你出来呀！你出来呀！按병火嘞！按병火嘞！快点了！快点了！走！烧过来了，这边的马路也很勇敢。那你还做几多少？你都是唔知，这边封烟了。好，还要扶你那好，不要追。動けよ！小将。小将，我嚟，生つけ！係連機都箍落嚟啦！嚟，結果箍下來，箍下來，結果箍下來，生つけ！生つけ！やっと動け！はい、勝て！はい、はい、出る！はい、慢慢，阿妹，小时候公益转来，都好辅导，辅导派爱给。醒来了，你懂的。就算少主父母转，你嘛爱好好努力生人来救下来。阿妹。冇事情，又爱菜，又爱菜，天水汤唔会有事。
いつまでか。もういい。話してあげなさい。はい。19歳。まだ若い。聽人講，唔爭19歲天天行動瀟灑。私はお前の敵ではない。それどころかお前の勇気に敬服している。戦争が早く終わり平和で共存できるようにしたい。睇人希望一條可以歸順麼？冇嘅。你話到愛歸順，其他人就來跳通噶，咁你就慘了。愛到我用全部嘅生命來報復家鄉。彼は言います。金なの。はい。分かった。おい、ごめんなさい。手柄に扱うな。残念だ。有做事嘅，土匪咪借嚟，我看。我看不是大啦，电话好大哦，嘿不吹嘞，我生两错嘞，全部冇啊，我做一个眼睛来捏啦，好，你做嘢啊，你做嘢啊，大董用呀，共董用法，做董用你，做你冇，做你冇，丢架。都会去死体体用。丢架！
務総長が殉職だと。三角湯の総兵の報告では台北では抵抗がないという話ではなかったのか。賊軍は領民を装い我が軍を襲撃しました。しかも女や年寄りも参加しているようです。そのため賊と領民の区別がつかず我が軍は大きな損害を被りました。女もか。総理大臣は台湾接種を早めるよう要求なさっております。総督も抵抗する者にはその場で厳罰に処せと命令しております。つまり軍属領民を問わず全て一網打尽にせよと。旅団長山根新生、ただいま参りました。やっと来たか。将兵は全て無事であろうな。第二旅団はすでに上陸し待機しております。分かった。南進部隊は前進を一時停止。山根少尉率いる第一第二連隊は新地から台北における賊軍を全て無差別掃討せよ。7月22日大正午前曇り。無差別掃討第一陣で反抗軍の優勢は急速に撃退しつつある。夕刻コウモリが飛び回るのを見る。数百匹はいるであろう。漢文においてコウモリは長寿と基地の印という。用哎，前面总了，尸体冻多年，我赶到董永办。奇怪嘞。要得董永范，这才有书哦。有美女哎。没事，听就没事。お湯はほはいて。私はかつて京都の寺に軟禁されていて涅槃経を読んでいた時地獄について描いた部分を目にして今でもそれは思い出しただけでも恐ろしい。しかしその光景が今私の眼前に展開されるとは思ってもみなかった。
难多哈。係啊，我一杯早睇嚟就打手了。没有。好，来，下课。快快。買呢？真嘅你買嘅？係啊，唔點解邊度來啊？係啊，唔睇就。頭家娘，生氣掉嘅呢？我講嘢申し訳ない。あなた方を驚かしてしまった。8月8日立秋、病律を攻略、南進の突破口となる。川べりにて女性が布を染める。しばし戦争から離れた安寧にあって地獄の炎がこれ限りであってほしいと願う。官兵就会人挨着飞合的，枪其实骨量就做对啦。官府出没的，爱相信官兵。刘永福将军搞本挨着任务，本来就要拖延董永犯30年，然后就会完成了阿妹。南田无菜又田寒，攞了农事就荒废嘞，哪来粮啊？内地还有援军呢，就会多的，抢阿妹生缺。众多安多人可一条食饭，挨本衣粮。爱娘的老太家交代，同心、苏比，转来呀！係啊，轉來了。俺的阿妹，官府卡动辛苦的，但俺也要绝对我们属兵的时间。将原谅同意。协议安部长走，生年当久无看到阿爸诶。副家永远就做得嘞，给到体谅，还给我都是诶。阿爸，下你的两片田去学堂，挨做的应教书、应种田。今日爱做乜干咯？竟啊，就学生嘅啊。赵生。大哥，铁管友，安坐。辛苦诶。你做唔拉咧？唔是讲，连自家叫。
娘娘这么干啊？你讲这个，不是讲讲你买穿，多年呢应该就来，文中都会声音呢，读书不是钱。小梅，人来了。好。安子谁？阿梅，你冇用按到了吗？董永凡已经来到府区嘞，通气无凉，打唔下去。我听说我去出去，我本我都凉无啦，同人就会转了。然后我来嘅弯转来吧。哦，你个真够走呢！哎，啊，这个大真舒适呢。哎，对巴肚，安怎？恁就是阮甲遐登山来的人同款，啊，无人讲。你看，你看，叫他转的啦！那个当然我少真的，无食饱个肉来因的啦。行，过来。Kaya tumalakatin elan. Ano ka? Ah, di po saan? Panapanaan ni Kaini. 也替我们现在兄弟桥到。读书人啊。我无迄个学问啦。交对你的，拢是你的亲人。哈，迄个好手的，把做伙大，迄个光头的，嘛唔知是啥物代志，去官府逼到走头无来地。啊，搁有迄两个少年啊，有看无？迄自细啊，就无爸无母，跍咧庙埕啊，讲分啊。我就看因真可怜，甲翘起来，缀咧我身躯边。迄个查某，抢来啦！抢来嘛要对。缘分啊！啊，毋过吼，我真正想要留的人，毋是伊啦。你无娶某？娶某？娶无啦。这种天年，
哪有遐简单？嘿，你真正甲我当做一种强逼民女的土匪哦啊！无啦，无吼。国際的には今回の掃討作戦は暴行だとみなされている。向こうの民を虐殺していると。民の抵抗も許されるべきだと。申し訳ありませんが一言よろしいでしょうか。本島は我が領土となりました。民たちも我が国民であり、このような殺戮行為はやはり失礼します。失礼します。北部の山の地形は我々もよく知らない。これは八ヶ山には銃砲が据えられている。ここに本拠地を置いているものとみられる。ここに賊兵すべてを誘い込み、戦いを一挙に終わらせる。はっ、かしこまりました。唔像卖，同样面对列祖列宗，强保护同行同义嘅兄弟，也拜一路平安，凡事逢凶化吉，终于转了。阿妹，我想阿爸。下來，年輕俊，下來啊！條解娘，看阿爸。條解娘啊，年珠都廿了呀，必聽咩？係啦，你係一間人專業哦，咪似梅呀嘛，好啦，必聽啦。睇下睇下，邊條隊呢？小朋友，注意啊！哎媽，你睇住啊！看！妹，哦，掉下來。哎呀！啊！哎呀，沒事啊，阿寶哥，你快出面！哎呀，要鬼嘛！來，莫關到啦，快送個醫嚟。我來啊，好。等他跑下去掉。
哦，今日这较澎湃哦。你开掉的水来啦。哦，好啦，好。食掉的哦，好，较好啦。大个人的某的，啊你是咧？你是咧靠！哎，来，拿来啦。啊。好好强，笑。伊唔做，去做饭。喂，如果你娘唔做，去做干啦。同去三楼给臭土匪。你说要做吗？有英雄帮助，想要做土匪。我同意。哎！不要过来！我老豆面都唔得起本来掉，电脑就交过来。好了，我大酒。大你完了，无代志啊！对我啦，小坤。是咩？黄永照。啊，还没真的。要不，二条一定会赚来的。如果这份，无人会相信二条。小弟。真是的，对着你，我头一摆感觉做人有淡薄仔意思。对。董永凡一个伫庙里往南行，照体式看来，一定要输迄八卦山。山坡上一坡，报用不慎，免遭引粉。大体的往北偏行，天雄记着
都伫转佛的路。総監。ゲニコレラとは戦争よりも恐ろしい。分かった。水は二物して汚物は殺菌しなければならない。そうしなければますます蔓延するだけだ。しかし薬がもう足らない状態です。内地に電報を打つことにしよう。わかりました。お願いします。李康殿，李康殿。どうした？李康殿、母に戦死したと伝えていただけませんか？お願いします。お願いします。8月23日、諸々部隊は大下に侵入。第2師団5分の4兵力、熱病に感染。耐えられない炎天下にあって故郷を思い出す。医者として戦地で従軍することになって非常に心苦しいことであろう。殿下、ここ数日の体温はやや高めであります。部下に平静を保てと言ってるうちに万病も治るのだよ。殿下、伝染病が蔓延しているため病死する兵士の数は戦死者の数十倍に達していると言えるでしょう。病で失われた一人一人の命を思うといたたまれません。殿下、私には戦争というものが分からなくなってまいりました。私は最短の時間でこの戦争を終わらせ本当の平和な回復を決意している。妹，你讲装法师的迄，你就转去的。还是唔迄个？
徐永良，买你总部。准备好吧。好。齐太公，如何生意啊？放心吧。来，时间差不多，出发了。还等你转来。阿英啊，你真正要地？你是我的大兄，你去对，我就得到对。哦，大家出发！来，别上来。好啊。殿下，戦況はいかがか。殿下にご報告申し上げます。八火山に攻め込み、さらに消火場を順調に占領しました。そうか。よかった。我が帝国の渇望せしこの地、ついに接収せり。我が任務完了せり。
桜の季節か。9月27日秋分、妹の書もたらす。帰国の途につく。戦勝は輝かしいものではない。凱旋軍は葬式のように行進すべきである。应该感染土地生养爱，咱条就像风台吹莫跌，风帆扬变深爱。You say goodbye. This is where I'll lay your body down, where the beasts of burden testify. They have come to rest on hallowed ground. This is where we say goodbye. And all around the people cry, how could so many people die? 240 sacrifice. This is where I realize you say goodbye. This is where I lay your body down, where the beasts of burden they have come to rest on hallowed ground. This is where we say goodbye. And all around the children cry, saying, why did Daddy have to die? Now with trembling hands and tearful eyes, this is where I realize. But you will heed this bloody tale.
the trail to the place of going to dwell. Vì để ngài xin con, chẳng im hô vì ngài thay vì son, ngài dùng sen hiệp